いろいろ聞いていきたいところなんですけれども、はい、まあ、メールも来ていますので、はい、こちらの方紹介していきましょうか、ね。はい、お願いします。あ、僕からいきますが、じゃあベビーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。花江さん、下田さん、そしてゲストの上田さん、こんにちは。こんにちは。私は炭治郎、善逸、猪之助、源也、カナヲの同期組が大好きなので、うん、来られるのを今か今かとお待ちしておりました。カナヲといえば何を考えているのかわからないような女の子で、淡々と話をする印象がありました、うん。しかし炭治郎と出会い、言葉を交わし、人間味が増したように感じます、うん。そこの表情の変化などで演じ分けた部分などはありますでしょうか。また上田さんの鬼滅の刃での推しキャラを教えてください。これからも応援していますというね。推しキャラ聞くまでもないんじゃない。いやいやいや、わかんないですよ、推しキャラ。そ中の人とのキャラがね、どうせだろ、それ推しキャラ一緒なわけないけ ど一応教えてくれるかな。しのぶさん、うわーい勝てねえよ。そう来たかよ。系統が違うもん。しまったな。おじさん恥ずかしいぜ、なんか。仕方ないよね。仕方ないよね、そこはね。みんな好きだもん。そらそうだ。どういうとこがちなみに。ああ、そうですね。やっぱりこうあのバックボーンがあった上で、うん、こう意思を持って行動している姿もかっこいいなと思いますし、うん、ちょっと危うさもあるっていうのがまた、うん、こうね、それこそ幸せにしてあげたいっていう気持ちになります。ね、あの忍さんからこうちょっとね変わったこう、ね、今のね忍さんに なる過程をこう見てるとね。そうだね。やっぱその辺をね気になる方はぜひともね、ブルーレイ DVD をね見返していただきたいな、見てほしいですね、本当にね、改めてね。しのぶさん屋根の上で語ってるとこいいんだよね、そこね。あとお金ばらまいてるとこもかっこいいね。あれもかっこよかったよ。あれかっこいいね。あれかっこいいね。そうだね。はい、じゃあちょっと次のメール。はい、はい、行きますか。はい、お願いします。はい。やべえ、普通に話聞いてたわ。こちらですね、ペンネームトッティさんからいただきました。ありがとうございます。私は子供関係の仕事をしており、2ヶ月ぐらい前から職場の子供たち4歳から6歳が急に鬼滅の刃知ってる、アニメ見たことある、鎌田炭治郎知ってると聞いてきました、うんうんうん。知っているしアニメも見たことがあると伝え、うん、イラストを描くと絶賛され、最初はキャラの塗り絵遊びでしたが、うん、現在は自分たちの好きなキャラの衣装やお面を作って遊んでいます。すごい。女の子に大人気なのがつゆりかなおです。いや、かなおね、先日ある女の子と一緒にかなおの衣装を作ったら大変気に入っていたようで、可愛いね、着たまま帰っていました。可愛い。カナオの髪型や、蝶々、見た目すべてが可愛い、うんうん、そして強いのが魅力的だそうです、うん。あ、わかる。やっぱり女の子でもその強い女の子っていうのに憧れをやっぱ持つんだね。可愛いよね。わかります。私も小さい時強い女性に憧れてました。なるほど。真似してね、こうやっぱ衣装とかもね、うん、カナオの衣装可愛いですよね。あの蝶なんか羽織ってるやつ。そうね、いや、それを作って、しかも作るっていうところまで行くのがすごいね。愛が深い。すごい。僕でも思うんですけど、鬼殺隊の大服って、うん、こう 女子スカートじゃないですか、うん、あれめちゃくちゃ可愛いと思うんですよ。可愛いです。ね、可愛いですよね。可愛いです。ねずこにも着てほしいな。ああ、それいいね。ね。ちょっとあのイラスト発注してくれる。そういう絵はないんですか。そういう絵はないんですか。もしもシリーズね。そうですよ。ね、でもいろんなパターンがあるから、ミニスカートもあるし、ちょっとこう胸元が高くて、そうね、そうそう、うん、あのもうね、あ、そうか、あの作ってる係のね、隠しがね、まあいるんですけど、まあ、そうか、アニメにはまだ出てきてないんですけど、ね、そうか、いろいろあるな。そうだな、難しいな。そう、もうそいつが多分、うん、全パターンお願いします。さあということでね、はい、ということでね、いろんな気づきがあると思いますので、うん、ぜひカナヲが登場しているブルーレイ DVD 第11巻をチェックしてください。はい。鬼滅ラジオでは、ここで普通のメール紹介してまいりましょう。お願いします。ラジオネームもんちゃんさんからいただきました。ありがとうございます。ブルーレイ&DVD 最終巻発売おめでとうございます。ありがとうございます。もう最終話放送から半年以上経っているようですが、うん、体感ではあっという間の半年でした、うん。最終話放送後、無限列車編のティザー映像を見た時の鳥肌は今でも忘れられません、うん。あの感動をリアルタイムで体験できて本当に嬉しいです、はい。映画とても楽しみで、公開日に、有給申請しました。あら、まあ、映画の前には鬼滅の宴発売もあるのでワクワクが止まりません、うん。このご時世、気分が落ちている方も多いと思いますが、私は楽しみなことがたくさんあってラッキーです、うん。鬼滅の刃のアニメに出会えてよかったと心底思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
むしろこちらがありがとうございます。いやでも我々もねこう期間的にはあっという間な感じですよね。そうだね、うん、なぜかというとやっぱり鬼滅ってこうなんか1ヶ月ごとにちゃんとこう何かしらイベントだったり、うん、まあ、コラボだったりなんかグッズがこう立て続けに出たりとか。そうだね、ラジオとともにやってたから ね飽き飽きさせないようにね、うん、こうなってるじゃないですか。そうだね、うん、だ原作もねあのまだ出てますし。そうだね、ブルーレイ DVD もね最終巻までね出たからね。そうでございますよね、うん、皆さんよかったら本当宴の方もね見ていただけるとありがたいですね。宴見たい、宴見たい、本当に。どうですか宴、どうですか宴、どうですか宴ちょっとねさっきねあのねこうPV をね、そうね、ちょっと皆さんに見ていただいたんですけどね。いやあれはもう本当にファンの心としてはもう嬉しくてしょうがないくらいも感動しました。あの短い映像でもう感動したので本当に全部早く見たい。いやだからもしかするとね、上田さんカナオが確かに宴に宴2の方が、そうそう2の方が可能性がないとは言い切れませんよ、ね、絶対ね。そうですよ、いやもうみんな見たいもん。もうだからねいろんな角度からやってほしい鬼オンリー宴。あや無限城のセットを組んでやってほしい。君ねいいこと言うね、欲しいね。最高、緑川さん小安さん木村さん、あやめてやめて、ダメダメダメ、今からチケット予約するわ俺そしたら我々もファンとして行けるのよ。だからその柱辺あたりでその忍さんとかと一緒にカナオが出るとかね。いやこれはもういいね、盛り上がりますね、盛り上がりますね。言うだけはただですからね、今からあのチケット予約するねまだやるって決めてないのに誰も言ってないのにそんなこと。見てーなー、すげー、見たいね。でもね、でもそれありだね。いやでもこれからもねちょっとね、いやいや、うん、本当ですよ、いろんなねこう展開が ね望みますね。まずは劇場版だね。まずは劇場版、まずは劇場版、まずは劇場版、ね、今俺一瞬落ち着こう。そうですね、無事にねこう行きますよ。危ない危ない、はい、あわわわしてしまった。さあ続きましてラジオネーム、はい、女さんからいただきました。女性の方ね、女性の方ね、わかりませんよこれ、まあ、女というのの男かもしれません。女くんかもしれない、女ちょっとわかりませんけど、映画鬼滅の刃無限列車編の公開が待ち遠しく、公開日までアニメ漫画ラジオを読み返し聞き返して映画の気持ちを高めております。ありがとうございます。そんな鬼滅のことばかり考えている鬼滅のな私は最近悩みがあります。それは同じ会社に神柱、神の柱と書いてね、うん、神柱さんという方がいらっしゃるのですが、うん、もし鬼滅の世界に神柱という柱が存在したならば、うん、鬼殺隊最強なのではと考えて、うん、夜も眠れません。神の呼吸一の方、全知全能などとオリジナルの型を考えながら仕事をしていますが、なかなか思いつきません。そうでしょうね、型ではなく伊之助の一の牙のような言い回しで一の神みたいなのでも面白いなと思いますよね妄想が爆発したメールが来てますいや、はい、でもそれがねこう仕事をする上でこう、なんていうのかな、活力になっているのであれば、ね、神柱さんの今日はどんな方を考えようかしら、ね、そうですね、うん、ただ待って、神の呼吸ってどうすんの。神の呼吸、神の呼吸ってすごいよ。そうだよね、いやでもいいですね、なんかこういうの ねオリジナルなんで考えるのね。そうね、うん、こういう妄想でもしていただけるっていうのね。そうですね、嬉しいですね、うん、神柱さんって名字があんのね、かっこいいですね、うん、神柱いいな、すごいな、うん、じゃあ次のメール次いきますか。はい、はい、続きましてこちらですね、ラジオネーム綾野さんからいただきまして、ありがとうございます。ありがとうございます。今回メールしようと思ったのは、鬼滅の刃のさまざまなことをお話ししてくださるお二人に、うん、私の地元の鬼に関することをご紹介したいと思ったからです。地元の小さな神社で開催される秋祭りで、うん、奉納される神事があります、うん、鬼の面と天狗の面をかぶった二人が呼吸を合わせて棒を打ち合うというものです、うん、棒を打ち合う音が魑魅魍魎を払うと言われ、うん、大切に受け継がれています、うん、棒の方は、十数通りあり、うん、稲妻という名前の方もあって、ちょっと鬼滅っぽくありませんか。鬼という存在にもいろいろな形があって面白いですよね。確かに、すごいね、なんかあるんだ ね。そうですね、まあ、日の神神楽とかもね、舞をね舞ってこう確かにっていうやつですからね。そうだね、
まあ鬼もね確かに悪いものとされているところもあれば、うん、そのいわゆるねあのまた別のものを払うっていうね、うん、言われ方もされるっていうね、うん、なかなかこう複雑ですよね。そう考えるとね、秋祭りね、うん、なんか上田さんご経験したなんか珍しいお祭りとかありますか？お祭りに行かなそうだね。そうなんです、ね、行かないの？行ったことはあるでしょ？ある、あの町内会の町内会盆踊りとかそういうやつだ。神社とかじゃなかったんだね。町内会のお祭りね、祭りね。そうあるんですけ けどちっちゃい頃の話かな。そうですね、綿あめ作ってました。綿あめを作ってたの？あのみんなでやるので、うん、あー町内会だからね。あったね、町内会あったな。そう、なんか鬼は出てこなかったですけど。鬼は出てこなかったんだ。じゃあ神社とかお参りもあんまりこう頻繁には行かない。初詣ぐらい。初詣ぐらいですね。そっかそっか。なかなかな。いやお祭りってやっぱさ、なんていうのかな、楽しいなって思って行くけれど、うん、意外と人がいっぱいすぎて、確かに、なんだろう、ちょうどいい規模の、そうなんだよね、いい感じねっつってさ、あんまりなかったりするよね。それこそ町内会とかレベルだったらさ、あれなんだけど、なんだろうな、あのすごい喜び勇んでいくものの、うん、買うもの買ったらさっさと帰るっていう、結構そういうの俺多くて、1時間も滞在してないこと多いんだよね。確かにね、本当に人がもう5分の1ぐらいだったらいいんだけど、ね、そうね、そうね、まあでも仕方がないのかもしれない、ね、いやでもこれ僕思ってるんですけど、どうしたの？もうあの夏祭りの時期じゃないですか。そうだね、はい、あの鬼滅もね夏祭りグッズ出した方がいいと思うんですよね。お面がね、お面がね、ほら、いやお面はあるでしょう。あるある、狐の面もあるし、鱗滝さんもあるし、そうですよ、ひょっとこもいますよ、ね、鋼塚さんもね、そうですよ、いますしね、それをちょっとリーズナブルな価格でちょっと屋台に値出してくれませんかね。ちょっとあなたね、あのなんていうのかな、商売気味いやいや悪いことじゃないのよ、欲しいね、僕はね、いいと思うよ、お面集めるのね趣味なんですよね。あ、そうなんだ。そうそう、だからね、あの出してほしい。だったらいけるな、だったらいけるな。大丈夫です、あの場合によっては上田さんだけこう、はい、あのこそっとこう通していただく、そういう動線を作りますから裏から入れるシステムを作りますから、VIP 待遇で、いろんな人に助けられてます、ずぶこなんでっつって言っていただければ、ずぶこなんでって、すいません、本当通していただきます。楽しみですね、別に、はい、ちなみに皆さんね、今我々今夢物語を話しているだけであって、ね、これが確定情報だと思われると本当に困ります。そう、以上、はい、ふつおたでした